前田と言います。今アシスタントをしてます。アシスタント歴は9年ぐらいで、主に週刊少年ジャンプなどが多いんですが、その他もたくさんいろいろアシスタントに行かせてもらってます。詳しいプロフィールに関しては別途 Facebook やこのサイト自体にもあるのかなで確認してください。今日はそれでまず原稿用紙についてやっていきます。はい。この原稿用紙 B4 サイズの原稿用紙です。メーカーは IC というところの原稿用紙で、僕が行かしてもらった仕事場に関しては B4 サイズの IC の原稿用紙が多いです。で、ちなみにこれ IC の原稿用紙 B4 サイズ A4 サイズそれぞれ2種類ありまして、ここを見てもらうと分かるんですけど、110キロ、って書いてありますね。110キロっていうのは1000枚集めた時の重さなので、種類として110キロと135キロがあります。で、そのまんまですけど、その135キロの方が紙が厚めですね。で、僕が持ってるのはこの110キロの方ですけど、仕事場では135キロの方が多いと思います。それは多分この紙の厚さの問題が大きいんですけど、この薄い方でやった場合にトーンを切るときにちょっと筆圧高いと紙ごと切っちゃうこともあるし、あとベタと言って黒を塗りつぶすときに、インクの素材のもので塗っちゃうと紙がベコベコとたわんでしまうので、ちょっと変質しちゃうなっていうところもありまして、厚いのを使ってるんだと思います、多分。で、A4 サイズ、B4 サイズありますけど、B4 サイズをみんな使ってまして、A4 で使う人もいるんでしょうが、プロの僕が行った商業誌の現場では B4 が主ですね。よいしょ。それで、これが実際の原稿用紙中身ですね。になります。はい、これ110キロなのでちょっとペラペラなんですけど、これ、見えるかな？見えますかね？分からなければ後で絵で出そうかなと思いますが、一応その一番外側のメモリがあるところが枠線の幅などを均等にしたり測ってやるためにあるものだと僕は解釈しています。で、その一つ内側にあるラインが立ち切りといいまして、要は印刷できる最大のエリアがここですね。これから外側は基本的には映りません。で、その一つ内側にあるのが内枠と言われるものですね。これもまた一つ絵の入る限界ラインの一つでありますけども、印刷的にはまだそこから立ち切りのラインまでは印刷できる感じです。で、その内枠の中に基本的にセリフを入れるようにした方が漫画として見やすいっていう感じで言われてはいます。で、この立ち切りなんですけど、今はそんなにないんですが、この立ち切りのラインギリギリまでで絵を終わらせてしまうと、昔は印刷の関係でちょっとずれた時にその絵が途切れてるのが見えちゃうっていうことがあったので、昔の漫画のコミックスを見てもらうと分かると思うんですが、ごく稀にコミックスの端っこの方に絵が途切れてるものが写ってたりするのはそのせいですね。今でも現場では僕が行く限りはこのメモリのとこまで絵はなるべく入れるようにしてるところが多いです。本当はそこまでは全然映んないんですけど、なのでこの立ち切りからメモリのとこまでのほんの1センチぐらいなんですけどにめんどくさい絵が来た時は本当に地獄ですよね。本当映んないのに描かないといけないのみたいな感じになります。描きますけど、そこを描いた時にもしプラスの要素があるとすれば、その漫画家さんが大物漫画家さんになった時に、生原稿の原画展とかをした時に、要は印刷には写ってなかったけど実際の原稿にはここまで書いてありましたよみたいな特典になるのかなっていう感じです。はい。で、原稿用紙については基本的にはこんなところかなと思います。購入に関してはAmazon でも売ってありますし、日本だと文具屋に普通に売ってあったりもするんですが、
最近はデジタルが増えてきたので、もしかしたら取り扱いのなくなっている本、雑貨屋さんというか文具屋さんもなくなってきてるのかなっていう感じです。Amazon ではだいたい500円、600円ぐらいから、高くても800円ぐらいで40枚入りが1セット売ってあるんで、紙質などを確認する意味でも、実際に漫画を描きたい人は試してみるといいと思います。以上、原稿用紙でした。